今日はね、ねねの誕生日プレゼントの机、今さっきね、来たからこれからちょっと組もうかなっていう感じなんだけど、タイムリミットがあともう今10時20分あと1時間ちょっとバッタバタだよ組み立てて勝たさないと。そんでこの辺も全部ねやらないといけないんだよね。ポケット見てたって机はね出来上がんねえんだよ。何すればいい？ちょ持って持ってこれ、うん、ちょっと下がったんじゃない？あ、動かなくなった。動かなくなったって差し込んだんだから当たり前だろって話だろすげえ簡単じゃん。すごいね、これ工具いらないやつなんだっけ。すごいすごいすごい。次は？次それだ。観察してるわうろちょろうろちょろ見てるよしっかり見てるよ。おー、いいね。もうもう完成。すごーい。あとここのやつ、あ、そっか、下のもあるんだ。もう机完成。素晴らしい。すごいね。こんな簡単にできちゃう。こんな感じ。本当に待ってるだけだな。何もせず。ただただビデオカメラの底の後ろで待ってるだけ。ポケット。すげえ簡単じゃん。すごいね。もうそれ入れて終わり。これはあれだね、女性にも作りやすいね。作りやすい。最高です。女性にも中卒にも作りやすい机です。これでこうか。おお。でね、肝心な椅子がねえじゃんって思うんだけど、椅子はまだ買ってません。そう、椅子は選ばして買おうかなっていう完成です。ニトリ神。もうすぐねね帰ってきます。おかえりー。何見てもいい？うん。ねね欲しがってた机。えぇ、ー、勉強机。えぇ、ー、寝てよう。えぇ、ー、うわぁ、見て見てよ。お誕生日おめでとう。ちょっと早いけど、お誕生日おめでとう。お誕生日プレゼント。どう？これそこに、なんかランドセル、上に置ける。ランドセル置くの。そこの下も引き出しになってるからね。うん、ここに教科書入れたり、まあ好きなもの入れたらいいんじゃない。うん。で、まだ椅子ないから椅子買いに行きます。椅子はね、立ってないの。うん。とりあえず水を飲む。めっちゃ飲む。どう？
尻で返事したね、今ブリッとこれってそう、だからこっちにあるねねはいつもデコレーションしてて、そっちにできるよ、もうね、おねねの机だから、ねねが捨てたものをランドセル下ろしたら、ランドセルそこに置けば、うん、置いてみ、置けるっしょ、ちょっと置いてみて、入れられる、で、端の方に、あ、いいね、もういいねそういうのもさ全部置けるよ、こことかになんかあれ買ってもいいかもね、棚っていうかなんかね、細かいの入れれるよ、これ何、ここにちっちゃいノートとか立てられるよ、お本棚だから、本棚なの、そう、そうなの、こことかにメモ帳とかさ、そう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 、こうやって置けるんだよ、超カスタマイズできるでしょ、うん、どう今年のプレゼントは、超嬉しい、超嬉しい、だって欲しい欲しいって言ってもさ、うん、欲しいって言ってもさ、今すぐ宿題やろうさ、お、えらい、椅子ないけどねおめでとうございます、おめでとう、いいじゃん、こうやってやる、いとっこ行ってこうお誕生日の日はね、お祝いしようね、誕生日の日はお祝いね、ちょっと早いけど、プレゼントでした、今日しかあれなんだよ、届けられなかったんだよ、そうなんだ、うん、今日じゃなかったらお誕生日過ぎてたから、うん、ちょっと早いけどプレゼント、みんなもう買ってるんだって、宿題どうかよ、ぜひご覧ください宿題これはちょっとねねって感じじゃない、ね、あの茶色とかねね、これもあるよ、あっちも見てみる、これも多分高さ合わせられる、これだと白と茶色が2色ある、この色がいいな、ブルーがいいな、ブルー、まあ悪くはないんだ、下が安定してるもんね、うん、茶色もあるんだよな、茶色もあるよ、あー、その色、でもこれ座ってね、ちょっと、あ、いいね、この形この形にする、色あるよ、こっち色3色あるよ、白、今のがこれ、うん、かな、うん、そうだね、机と合わせるならこれって感じかな、こっちの方、それ、じゃあこれ聞いてみようか、うん、オッケー、これにしよう、